皆さんこんばんは。今日はマツダスタジアムで行われました広島カープ対阪神タイガースの一戦をお伝えするんですが、その前にですね、前回のパリーグの順位予想の中でですね、不適切な発言があったということでですね、そのことに関して不愉快な思いをされた方々、その方たちにはですね、本当に心よりお詫びを申し上げたいと思います。どうもいろいろとご迷惑をおかけしました。僕の気持ちはですね、やはりビッグボス、我々のですね、野球界の後輩になります彼がですね、監督になって、ゲームは今のところですね、厳しい状況になっておりますけれども、ビッグボスとしてですね、頑張ってもらいたい、そういう気持ちで応援しようと思っております。さあ、ゲームの方行きましょう。今日は広島カープ対阪神タイガースなんですが、ロースコアの戦いになりましたね。ご覧いただきましょう。このようになりました。はい、先発ピッチャーはカープは九里、そして、タイガースの方は西勇輝ということになりました。いい立ち上がりをしましたね。ランナーは出しましたけれども 0-0-0 と来てます。3回の裏の1点、これはですね、先頭打者の西川がセンター前のヒット、菊池が送って、それを小園がライト前にヒットをして1点取ったという、その1点でしたね。その後もこの 0-0-0-0 と来てます。そして6回の表、タイガースが逆転します。ここはですね、マルテがレフト前、そして4番の佐藤がライト前、そして5番の糸原、送るかなと思ったんですが、強攻策でこれがレフト前に続いてノーアウト満塁という場面を作って、その後の糸井がですね、セカンド、これはですね、菊池が好プレーをしましたね。1点は入りましたけれども、一塁で糸井をアウトにしたと、ワンアウト2、3塁、そして大山のレフトライナーでしたね。これもいい当たりでしたけれども、これが犠牲フライになって2点目が入るということで、2対1と、そういうゲームになりました。そして淡々とこう進んでいってですね、結局西は6回の3分の2、7回途中まで投げました。そこで2アウトランナーなしから、西川、1番の西川を迎えたところで、渡辺にスイッチ。渡辺前回はですね、リリーフ失敗したんですが、この西川に対してもフォアボールスタートということで、ちょっとね、どうなのかなと思いましたけれども、2番の菊池をショートゴロに抑えて、この回をしのいだということになりましたね。そして、8回の裏は岩崎が、今回はですね、前回とは全然違いましたね。ボールの勢いが戻ってましたね。三者凡退、三振三振ですね。小園、松山を三振に打ち取って、坂倉をセンターフライ、三者凡退でしたね。そして、カープの方は九里が6回3分の2までで投げましたね。この7回途中まで投げました。そして、2アウトから、黒原、ピンチだったんですが、ここで黒原を持ってきてですね、5番の糸原を三振と、フルカウントもできましたけれども、最後スライダーでですね、いい球で、空振りの三振にしたというね、黒原いいデビューを飾りましたね。初マウンドでした。そして、8回の表、ここをですね、松本で来ましたね。松本もこれドラフト5位のピッチャーですね。まず先頭打者の糸井にはライト前に打たれたんですけれども、その後の大山をライトファウルフライ、これでセカンドに一塁ランナー行きました、ダイソーの江越。その後は坂本が三振、そして代打のロハスジュニアがサードファウルフライということでゼロに抑える。そして9回矢崎が来ましたね。1点リードされているというところで矢崎出したんですが、先頭打者フォアボール、近本でしたね。そして、中野のバントが失敗で、ランナーが変わってワンアウト一塁、マルテが中途半端なショートゴロで2アウト、二塁、佐藤はフォアボールでしたけれども、糸原がレフトフライということで、この回ゼロ。さあ、9回の裏誰が出てくるのかなと思ったんですが、ここでですね、もう一度ケラーを使いましたね。僕はケラーのあのボールは苦しいぞっていうのをもう以前からお話ししてます。ですから、ガンケルに早くならないかなと思いながら見ておるんですが、やっぱガンケル、今の情報によりますとですね、先発ピッチャーの調整をしているということで、次回の
3戦目に投げるような感じですね。まあケラーがさ、この9回裏どういうふうに、しのぐかなというふうに見ておりましたが、まず先頭打者のマクブルームにカーブをライト前にヒット打たれます。そして相澤は三振に打ち取るんですが、その前にスティールをダイソーの曽根がするんですよね。まあ、これはあのタイミングはアウトだったんですが、ショートでタッチに入った中野がですね、落球します。まあ、これは普通にスティールという記録になりますけども、厳密に言うともう中野のエラーと言ってもおかしくなかったですね。これでセカンドにランナーが残る。そして上本は粘って粘って12球ですかね、粘って粘って結局フォアボールをもぎ取る。そして代打の長野がですね、ピッチャーゴロかなと思ったんですが、ここでもケラーがそのボールを取れずにですね、内野安打にしてしまいましたね。結局ワンアウト満塁。そしてここでですね、西川を迎えたところでピッチャーを変えてしまうんですね。もうケラーで最後まで行くのかなと思ったんですが、湯浅というね、まあ若いピッチャーを持っていく、まあこれは多分厳しいだろうなと思って見てました。ワンボールからのまっすぐをですね、ライトオーバーのサヨナラ、ヒットということで、一気に2点取って、3対2でカープが勝ったと、そういうゲームになりました。勝ちが矢崎につきましたね。9回を投げた矢崎1勝、そして負けがケラー2敗となりましたね。開幕ゲームの、時と、今日ということで2敗ですね。そして、MVP は西川龍馬ね、ナイスバッティングでした。こういう形になりました。はい、まあ開幕ゲームの時の9回の表をケラーで行ったんですが、この時はですね、8対7、1点リードしてるっていう状況の中での9回表、1イニングこれを抑えれば勝ちというところだったんですが、先頭打者の山田にホームランを打たれて、村上にヒット、そしてサンタナに、バックスクリーンにツーランホームランということでね、一気にこの回3点取られて逆転負けという形になるんですが、やっぱケラーの球を見ててやはり一番、心配なのはですね、バッターのスイングがですね、全く嫌がったスイングになってない、うわ打ちづらい球だなっていうふうに感じたようなバッターがいないんですよね。これは一つ大きなポイントなんです。去年まで抑えをしてましたスワレスの場合はやっぱり160キロを超えるストレート、そして落ちる球、これがあるのでですね、もう追い込まれるまでになんとか打とう、そういう気持ちでみんな打席に立ってたはずなんですが、今回のこのケラーに関してはですね、今日の上本君のあの粘りを見ても分かりのようにですね、空振りを取れる球がほとんどないんですよね。そうするとですね、まずファーストストライク、こっからもう際どい球でも振りに行こうという気持ちにはなかなかならないです。ちょっと甘めの球を待って、もしそこでストライクコーナーでストライクを取られてもしょうがない、そういうような気持ちで、バッターの中にはですね、良いゆとりが持てるんですよね。ですからファーストストライク振るときに甘めの球を待って打ちに行こう、追い込まれてもなんとかなるんじゃないかと、そういう気持ちで打席に立てるということでね、実際このピッチングの内容を見ますとですね、これはさすがにちょっと抑えを任せきれないな、まあこれはもう僕はあのオープン戦の時からお話ししてたんですが、まあタイガースサイドはですね、やっぱり抑えとして呼んできたピッチャーだということで、抑えのポジションで使ってるんですが、多分もう今日のこの負けでですね、次回はもう外すと思いますね。そうなるとどうなるかっていうことですが、僕が推奨しているガンケル、これが9回に投げればいいんですが、今先発の練習をしているということなので、多分1回は先発で投げてくるんだと思います。となればもう岩崎しかいないんでしょうね。ですから岩崎を9回に持ってくるというふうになるんだと思いますが、その9回までの、まあ、先発ピッチャーが降りた後の、まあ、7回8回この辺りをお任せきれるリリーフ陣が今誰がいるんだろうってこう考えないといけなくなってしまいましたね。そうやって考えるとですね、非常に難しくなります。ですから僕は桐敷が3戦目に中盤に最後打たれますけれども、
替え時さえちょっと考えてあげればですね、ゲームをしっかり作ってました。小川一平もそうです。あの打たれてから2人ともこう変えられてしまったんですが、あの打たれる前にちょっと早めに手を打ってればですね、ナイスピッチングで終われる、そういうようなあのピッチャー2人が、まあ、今年頑張って先発にこう顔を出してきたわけですよね。ですから僕は桐敷が3戦目あのピッチングをしてくれた時に、あ、これでガンケルは後ろに持ってこれるなというふうに僕は思いましたね。だけど結局現状はガンケルを多分次回の、この次のカードの3戦目に投げさせるようなので、うん、そうなるとやっぱり抑えが非常に手薄になる、そういうふうになるわけですね。ですから、まあ以前から言ってますように、前半からの負けゲーム、これはもうマイナス1で済むんだけれども、8回まで勝ってるゲームを9回に逆転負けするっていうのはですね、プラス1がマイナス1になる、これはマイナス2のゲームになってしまうんだよっていうことなんですね。ですから開幕ゲームも8回まで勝ってました、9回に逆転負け、そして今日も9回で逆転負けということは、今日で4連敗ですけれども、実はもう6つ負けたような感覚になっている。これではですね、やっぱりこう士気も上がらないということでね、まだあのゲーム数はですね139残ってますから、立て直すことは十分に可能です。今のメンバーで、この苦境を立て直すんであればですね、やはり僕はガンケルを抑えに持っていく、これが一番近道じゃないのかなという気がしています。まあ、明日のサンケイスポーツにもそういうようなコメントがいろいろ僕の意見としてですね出ると思いますけれども、ケラーは抑えで取ってきたから使う、それではやっぱりこういうゲームになってしまうわけですよね。やっぱりその自分の目を信じてですね、これはやっていけるのかどうか、そういうものを判断してですね、そしてやっぱり適材適所、そういう人をその場に置くということで戦っていければですね、十分な戦力はいると思いますので、まあ、今日で4連敗しましたけれども、早い時期にですね、手を打ってもらえれば、これから先のゲームでですね、また挽回できるという方向になると思いますね。はい、ということで、今日のゲームは、広島カープが阪神タイガースに3対2、9回逆転サヨナラ勝ちをしたゲームをお伝えしました。以上です。We'll be right back.